皆さんこんにちは、 OL ゴルファーのすずです。今日は、渋谷に来ました。はい、はい、いや、なんでまた今日はあの友達と会う予定で、まあ、友達、その友達がこの間誕生日だったんですよ。あ、まあ、先月かな、はい、で、まあ、その子が忙しすぎてどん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 ずれていって、まあ、今日に至るんだけど、まあ、その子の今日はお祝いをしようかなと思って渋谷に来ました。これわざわざこのカメラ回してる必要、友達鈴クラブ関係あります？あ、もちろん鈴クラブメンバーなんで、鈴クラブメンバーも誰かなんですけど、はい、もうその子はねもう超多忙すぎて、はい、もうね、今日になったんだけど、あ、なんかもう大体分かったんですけど、昨日まで北海道にいたあ、なんかあのテレビに映ってた方ですかね。もうめちゃくちゃ映ってますねめちゃくちゃ映ってて、はい、もう毎週今優勝争いをしている、はい、浅田夢乃ちゃんのちょっと今日はお祝い会、はい、ランチをしようということでカメラを回しております。この間はもう、この間もなんだっけ、リゾートトラスト8位だった時に、うん、あのなんだっけ、お祝いランチ、ランチか、ね、ランチ動画撮ったんですけど、はい、まあ、今回はもうちょっとね、今日あの藤沢くんにもカメラマンに来てもらって、はい、ちょっとあのいろいろ質問とか、なんていうの、質問コーナーみたいなのも撮れたらなと思って、なるほど、はい、カメラマンしております。久々に渋谷に来た。ゴルフ場でもなく会社でもないっていう。やっぱいつもね、ゴルフ場か会議室も。いや、そうなのよ。そうなの。そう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 。しかもゆめちゃんがねえ、だってさ、忙しすぎるじゃん。いや、そうだよ、ね。今そんなゆめちゃん来させるのもの、ねえ、本当ありがたい。来てくれるのは本当にありがたいんだけど、どうする、人だかりとかできたら。いや、本当にそうよ守りガードだから、私たちは身を挺してそうなんだよ、暑いな、暑いな、ゆめちゃんもな、休めてないだろうに。この間も優勝2位だった時あるじゃないですか、軽井沢 NEC、あれも次の日本当は会う予定だったんですね。で、まあリスケして今日になったんだけど、はいはい、また優勝争いしてくれたんですよ。とりあえず私と予定だけ入れといてくれない？涼しいな。もうなんか明日会うのにこんな、なんていうの？活躍してる子がさ、テレビで見ててさ、え、その子に明日会うの？っていう気持ちになるわけよ。そうだ、不思議な。そう、芸能人に会う感覚みたいな。ゆめちゃんの誕生日は7月28なんで、まあ1ヶ月遅れですね、うん、約ね。え、あの子車で来るからさ、来れんのかなどうするなんかフェラーリとかあれそんなにもう稼いだフェラーリだったらゴルフバッグ詰めなそうだけどねしかも昨日は北海道だったからさ、みんな地元の人が応援してたわけじゃん。北海道の選手もいっぱい活躍してて、そう、同じ4位だった宮沢美咲ちゃんっていうことか北海道なんだけど、やっぱりね、こんなに身近な人がさ、一躍もう有名人というかさ、日本をこう沸かせるそのプロゴルファーになってて、なんかもうどういう気持ち、なんか親の気持ちみたいな感じで試合を最近見てるよね本当に。はい、でゆめちゃんこれから来るのでちょっと待ちたいと思います。はい、ということでなんと浅田ゆめのちゃんに来てもらいました。お久しぶりです。今回もあのご飯ということでね。はい、ゴルフじゃないんですけど引き続き前回と同じく、はい、ランチをしてもらいましたということで
なんと、ゆめのちゃん、昨日ね、昨日の夜、北海道から帰って。はい、そうなんです。帰国。いや、もう、まずは、お疲れ様でした。ありがとうございました。もう、本当に素晴らしい。その前もね、優勝争い。うん、ずっと大活躍中で。いや。なんかもう、さっきさ、ゆめちゃんが向こうから、まあ、ちょっと迷ってたっぽかったから行ったんだけど、もうゆめちゃんの顔見た瞬間に、うん、なんかもう芸能人が来たっていう感じになっちゃったの。本当に、そう、画面で見てる人だから一人も群がってなかった。だから本当にね、人だかり、もうさ、東京なんて言ったらさ、そう、人だかりできちゃうんじゃないかなと思って、マジで。全然一人も寄ってこなかった。まあこの感じだとね、わかんないよね。ゴルフ屋来てたらね。まさか渋谷にいる。そうそう、まさかだよね。それな、北海道にいたんだから。本当お疲れ、寝れてないよね。いや、寝たよ。本当に、うん、いっぱい寝た。本当にゆめちゃん の趣味は寝ることっていうか。そう、もうすぐ寝ちゃうから。特技すぐ寝る。そう、どこでも寝れちゃう。よかった、本当にスクラブにまた来てくれてありがとうございます。ゴルフ行きたいけどね、なかなか時間が。いや、そりゃそうでしょう。さすがにさ、ゴルフさせれないなと思うじゃん。さすがに。ゴルフの合間でゴルフするね。だからさ、いや、もうスズのせいじゃん。もうなんかさ、体調崩したりしたら、もう絶対スズのせいじゃん。まあ、落ち着いてきたらね。うん、オフとかね。そう。この間出てもらった動画がもう10万再生いきそうな感じ。あのラウンドのやつ。そうこの間軽井沢の DC で会ってきた時に、多分みんな調べて、それでもうどんどん再生数上がってるので、普段アップしてる動画よりも間違いない。さらにだからもう動画アップしなくていいみたいな感じになってる。もうやめろ。ダメ。ゆめチャンネルの方がね、検索してくれるかもしれないです。でもね、試合とか行って、めっちゃすーちゃんの言われるよ。なんか見てるとか、コンペ行ったよとか、なんかすーちゃんからのなんか伝言みたいな。よく受け取る。ゆめちゃんを通してね。そう。ゆめちゃんを通してすずっていうか、すずを通してゆめみたいな。すずも結構ゆめちゃんどうだねとか報告。コンペの時もね。そう。ゆめ、そう。はい。すごっ。こちらが私ですか。ゆめちゃんだね。すごい。ウニ、ゆめちゃんはウニのパスタです。はい、ウニのパスタです。ありがとう。フォーク、スプーン、はい、ありがとうございます。え、まあ、ちょっと写真撮ろうか。撮ろう。あれ、テーブル渋滞してる。間違いない。おしゃれ。いや、まさらゆめも渋谷にいないだろう、絶対。あ、ナイス。パンテ。はい。いや、本当。女子会なんで。すいません。女子会なんです。だって呼ばれたんだ。そう。いただきます。いただきます。コンポタのさ、冷たいコンポタ大好き。美味しい。めっちゃ美味しいわ。うん。うまっ。つぶつぶ。つぶつぶめっちゃ入ってる。乾燥つぶつぶ。え、久々に北海道帰れた。うん、まあでも意外と行ってた。最近あれだったから3試合ぐらいあったから。あ、そうだよ、ね。まあ、定期的には帰ってて。そうか、まあ、でもこっからがあんまり帰れないかな。あ、もう終わっちゃったもんね。うん。え、お家で？お家からだよね。うん、毎回お家から。え、じゃあもうお家のご飯も食べれたんだね。そう、お寿司も食べたし。うーん。お店で？お店で。どこの？トリトンとか。トリトン出たよ。トリトンね。首になったとか。首にはなってないからね。
ガリ詰めるバイトしてたから、2人とも。やっぱりその地元パワー的な。いやでも1個前の明治カップはもうボロボロで予選落ちだったんで、あんま関係ないかな。これはなんかさ、みんながさ、うん、来るそのやっぱみんな応援してくるじゃん、うん、他の場所よりも、うん、地元の人がさ、うん、なんかそのプレッシャーみたいなのは、え、プレッシャーとかはあんまりないけど、でもなんかカツラはなんか中1の時に初めてツアー出た会場で、まあ、ニトリだったんだけど、なんか思い出深いっていうか、で今は TGM さんスポンサーしてもらって、ソグランド TGM になって、なんかいろいろ感慨深いっていうかもらった。確かにね、プロになって初めてさ出て、ね、中1で出たんだ。そう、すごいね。頑張んなきゃみたいなのは余計あったけど、うん、まあ頑張りきれてよかったかなっていうのと、いや素晴らしいよね。まあでもあそこまで行ったから優勝したかったなみたいなのはあるけど、うんうん、なんかその最近ずっとさ、うん、まあ、優勝争いをもうしてるじゃん、うん、なんかそこに対するさ、そのなんかどういう気持ちでできてるの、その、優勝意識 しながら回るてるじゃん、多分なんか言ってたじゃん、その記事で見たんだけど、ね、優勝したいですって記事を見た。なんかそのどういうさ、そのなんていうのかな、気持ちで、え、でも軽井沢までは、うん、なんか全然優勝とかめっちゃ程遠いみたいな感じだったんだけど、なんかやっぱ頑張って、まあ、最終ホールまでトップで、なんかまあ優勝、自分でも優勝できるんだなっていうのはそう感じて、そっからなんかなおさら優勝に対してなんか思いが強くなってったのはあるけど、まあ、でもやってることはあんま変わんないっていうか、なんか普通にそう一日一日楽しんで回ってるだけで、そう。試合中って楽しいなって思いながら、はい、楽しいです。なんか自分ではそんなめっちゃ笑ってるつもりないんですけど、なんかギャラリーとか、このインスタとかでめっちゃなんか笑い、なんか笑顔が素敵ですとか、なんか楽しそうにプレイしてるのがめっちゃいいみたいに言ってくれて、なんかそういうの、そういう風にできてるのがいいなと思って、いやよかったと思って。本当に素晴らしいよね。もうさ、それはみんなゆめちゃんを応援したくなるというかさ、いやいやいや、あんなニコニコ楽しくさ、ちょっとやっぱり北海道だから、はい、その応援しに来てくれる知り合いとかも結構、あ、高校の友達とか、なんか全くゴルフ知らないんですけど、そう、家族で来てくれたり、なんかそれってやってる時に見える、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 あ、その気づくってこと、あ、なんかその子は私のタオル作ってきてくれて、めっちゃ目立つ紫になんか黄色い文字みたいな、だからめっちゃ目立つから、なんかもうパーって見てた、あ、みたいな。もうアイドルじゃん、アイドルじゃない、目立つうちわを作ったら見えるよってことでしょ。顔が描いてあるじゃん。だから見つけちゃったから途中で手振った。あ、そうなんだ、うん、待ってる時に気づいたの。気づいた。そうなんだ。どうしよう、みんながさ、タオル、めっちゃ派手派手なタオル作っちゃうかもね。そしたら逆に分かんないかもしれない。みんなが派手すぎて。確かに確かに。いやいいな、すずも夢タオルで。じゃあ夢はすずちゃんタオル作っちゃうかな。あ、リファあるんでしょ。え、なんかいろいろ情報は聞いてる。あのギャラリーさんを通して。ちょっともう第2弾とか勝手にちょっと夢タオル作っちゃうかな。勝手にね。どうしよう、すずの在庫まだあるけどさ、夢の在庫も一瞬でなくなってさ、完売。そんなことない。値段差つくね。やばいね、プレミアついてさ。どうしよう、もう入手困難になるかもしれない。いや、本当にすごいよ。いや、まだまだですよ。もう本当こんなにさ、
楽しませ毎週楽しませてくれてありがとうって言って心からお礼を言いたいよ。ファン、うん、ファンだよ。もうさ、なんだろう、もうなんか気持ちがさ、もうね、芸能人に、なんかゆめちゃん、しかもさ、もうずっと、うん、見えちゃったの。携帯にサインを挟んでるんですよ。あるなと思って。誰のサインって言われて、いや、いや、まさゆめのです。好きなんだ。そう、ファンなんですよ。やばすぎ。やばいよ。お母さんのご飯食べてた。うん。って基本はニュースで見た。ニュースで。ニュース情報。何でも書いてある。何でも書いてあるのよ。ニュース見れば夢のこと全部分かっちゃう。そう、分かるの。しかもさ、パソコンにさ、おすすめに出てくるのよ。おすすめっていうか、そのもうカテゴライズされてさ、ゆめちゃんの記事がトップにもうパソコン開いたら出てくる。分かる。そうそう、だから あそうなんだみたいな、ゆめちゃんお母さんご飯食べれたんだってそんな感じだよ。だから不思議だよね、本当に。この間のそのご飯の時のさ動画あるじゃん、うんうんうん、あれ良かったって言ってもらえるし、あんなさ一生懸命ゴルフして対戦してるよりも、うんうん、オフのなんか自然な感じが見れてよかったですみたいな。で言われギャラリーの空間に言われる、うん、多分夢があんまりオフ公開しないから。あ、まあ、そうだよね。そこでしか知れないのでみたいな。本当すいません、なんか本当に勝手にカメラ回してさ。オフにさ、せっかく北海道からさ、もう帰ってきてさ、休めるわと思ってさ、もう暑い渋谷にさ、車で来てさ、暑い渋谷、どこでも暑いから。いや、もう暑いじゃん、もう、ね、なんていうかな、人混みがね、疲れてる中に、いやいや今も仕事みたいになって申し訳ないけど、本当に全然この時間がね、オフみたいなもんっていうか、こういう時間が楽しみで頑張れてるから、ね、いや、どんだけいい子なんだこの子。なんかどこを掘ってもいい子すぎてさ、何でんだよ。まあそれがプレーににじみ出てるのがねすごいよね、やっぱめっちゃ豆で顎が。まだサラダしかたどり着けない。全然進まない。ほんとな、ほんとにみんな報告してくれるからさ、すずに、ゆめちゃんゆめちゃんやばいねみたいな。この連絡は取り合ってる。うん、まあ、たまにね取ってるけど、なんかさ、めっちゃ連絡来ると思うからさ、多分もうさ、の気による。絶対試合中とかにあんまりその寝たい、ね、なんかあんま気にしないでほしいなと思って。でもめっちゃ気使ってくれてんのかっていうのは感じる。なんかなんて言うんだろう、なんかあんまりそうなんて言うの、気にしないでみたいな。いや、なんか絶対にさ、いっぱい来てるから、いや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 、なんか早く寝てくれないと思って。もうお母さん目線です。昨日のこと遅いとか、明日頑張ってねとか、もう本当にもうちょっと聞いたことないで、もう早く寝てねって、うん、終わってから。そう、終わってから、ね、そうそう、お疲れ様って。そう、なんか今週もすごかったみたいな感じで、ナイスプレーみたいな。そうね。じゃあ、じゃあ、じゃあ、ゆめちゃんの質問コーナーをね、取らせていただこうと思いますので、そちらは別の動画でまたアップするので、そちらもお楽しみにしてください。はい、じゃあありがとうございました。ゆめちゃんを応援しましょう。また見てください。バイバイ。バイバイ。ありがとうございます。プレート第2弾。ゆめちゃん、前回なんだっけ、前回リゾートか。そう、リゾート。ゆめが誕生日、そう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 、お祝いしてくれて、おめでとうね。嬉しい。おめでとうございます。ちょっと今回言うの忘れちゃった、すーちゃんのプレート。いやいや、ないから。私めでたいことなんでもないの。プロテスト、次は頑張ろう、うん、次は頑張ろう。お疲れ様。お疲れ様。早いわ。
ありがとうございます。おめでとうございます。ちょっと遅れちゃったんだけどね。いやいやいや、もうこれは嬉しい。消すの？消さないの？消さないやつ。消す。どうなんだろう。じゃあ消してもらおう。歌わなくて大丈夫。え、歌うの？歌いますか？ハッピーバースデー。自分で恥ずかしい。もうやめよう。じゃあおめでとうございます。ありがとうございます。何歳、何歳ですか？24歳です。24歳。こうだ。24歳お姉さんですね。はい。さっきはね、あの、今年はね、うん、お姉さんとして頑張ります。そうなの？はい。そうなの？今年の抱負。抱負？お姉さんになる。目指せお姉さん。目指してる時点でね。まあまあまあ、いいんですかね。一応あれなんです、プレゼント用意しました。え、あの、私から。え、何個出てくるの？ちょっとやだ。どうぞ。いいの？え、いいの？開けてやって。あ、いいよいいよ。え、ありがとう。開けます。はい。え、ビリビリやっちゃっていい？あ、全然大丈夫。ごめん、性格が出ちゃってすいません。え、何？なんかさ、ゆめちゃん、いや持ってるんだけど、ゆめちゃんは持ってるんだけど、何個あってもいいかなっていうやつにしました。何、かわいいんだけど、もうかわいい。ゆめちゃんっぽいのにしました。じゃじゃん。じゃじゃん。どうやって開けたの？こうだね。え、ブレスレット？ブレスレット。え、かわいい。めっちゃシンプルで、なんかピンクなんですね。え、めっちゃ好き。ピンクゴールド、うんうんうん、そうそうそう、めっちゃ好き。限定で、で、ブレスレットも毎回してるのしてたから、何個つけてもかわいいじゃん。うん、かわいい。なんかで、柄がない方がいいかなと思って、うん、これとも合うし。でしょ？うん、めっちゃかわいい、ね。ありがとうございます。よかったです。嬉しい。箱根付けしてください。もうつけます。あ、この動画撮ったもね、つけます。あ、本当ですか？はい。やった。いいの？いや、全然。嬉しい。ゆめちゃんにもね、この間お祝いしてもらったので。いや、もう全然。あと、これはね、あれです。あの、日焼け後に塗るやつ。日焼け対策、日焼けの、なんていうの、保湿みたいな。毎回さ、ケーキ食べる絵なんだよね。毎回来ちゃうね、これね。毎回ケーキ食べる絵。もう次回もだよ。毎回恒例。次はね、あの、優勝というか、その、はい、そうですね、優勝とか、そのね、またお祝いする気でいるんで。毎回お祝いされに来てる。ゆめちゃん、次のお祝いはね、毎回どんだけケーキ食べさせるの。